ニーチェは活動中精神が狂い死因が肺炎とのことですが、なぜ肺炎なのか先生ならどう分析されますか。俺と同じなんだと思うんだよねみたいな。俺ニーチェの生まれ変わりだと思ってる、本当に冗談抜きで。あのに生まれ変わりっつうとちょっとオカルトだって言われるけど、ニーチェのね、あのどっかよくわかんない遺伝子とかが俺どっか回り巡り巡って俺の中に入ってんじゃないかと思ってるぐらい、それぐらい俺ねニーチェね結構影響受けてると思うんだよ。だってめっちゃ似てんだもん本当に。ニーチェのね伝記を見ると俺な同じじゃんこいつと思ってるぐらい。仏教の影響をボロに受けてるのがニーチェでしょ。キリスト教は信用してないっていうのがニーチェでしょ。丸出しなんですよ。アル中で死んだでしょ。そうもうねもうとにかく言う出しは切れない。途中精神狂ったでしょ。活動しまくって精神狂ったでしょ。で最後肺で死んでしょ。そう全部そうなんですよ。狂った後ですか。え、あ俺まだこれは狂ってるうちに入んない。まだ入んない。今ニーチェが哲学書を書いていくぐらいのレベルが今の年。まあこれからっていう感じなんだけど。で55歳で死んだんですよ。で55歳で俺死にたくないと思ったから65歳に設定してんだよ。っていうぐらいニーチェってマジに出るんで、絶対俺もこの系譜をたどるんだなと思ってるから。だからニーチェはニヒリズムを名乗ってそれを哲学書に書いて自分が言いたいことを言ったふりをしてると思うんだけど、ニーチェはまだ全然自分の言いたいことバッていっぱいあって全部そうこいつらには絶対わかんないと思って絶対言わなかったんだと思いますね。私その気持ちすごくよくわかるんで。だからもう自分の方に書いてることはあれ本音ではありませんので、全然違うからっていう感じですかね。だってそのだってなんか同じ景色がなんとなく見えてないとその会話にならないからね。だからそうすると絶対肺の病気になると思うんよ。それってさ変態の思想ですからね。変態の思想ってさもうみんなついてこれんのよ。だからもう俺もだから今なんか日本おかしいよねって言ってるとかその政治家とかなんとか活動家とかいっぱいいるじゃん。もう全然ついていけないもん。いや無理この人たちみたいなぐらい。だって合わせなきゃいけないからさ、合わせてる段階でさ俺めっちゃ忖度してるよねと思ってさ、あこうやって俺は肺の病気になっていくなと思ってさ、いつも見ちゃってるからね。これ喋って今もこれも嘘ですみたいな感じですかね。だからこの質問ははいそういう質問のことを書いてあるんだけど、はいはいそうですねみたいな感じ。